こんにちは、賃貸の正樹です。本日は生駒市西松ヶ丘にございます 3DK のテラスハウスのご紹介をさせていただきます。広々としておりますので、ご家族の多いご家庭の方にですね、大変おすすめなお部屋となっております。それではダイニングキッチンの方からのご紹介ですね。はい、こちらの方がキッチンスペースということで、こちらお好みのコンロですね、置いていただけます。調理スペースも十分にございますし、こちらシンクも広々としております。上の方には水切りだざきですね。また収納スペースございますので、調理器具ですね、しっかりと収納していただけるかと思います。そしてこちらの方が給湯器のリモコンということで、こちらで温度設定が可能となっております。はい、こちらのダイニングキッチンの方にはですね、スペースとしてソファーを置いていただいたりですね、くつろいでいただけるスペースになります。そして1階部分にはですね、広々とした専用庭がございます。台を用意していただけましたら、洗濯物もしやすくなるかと思います。はい、それでは廊下に行きまして、まずこちらの方がお手洗いですね。こちらの方は洋式のトイレとなっておりまして、換気窓、また換気扇もございますので、しっかりと換気していただけます。コンセントもございますので、ウォシュレットもすぐに設置が可能となっております。そしてこちら洗面所ということで、こちら独立洗面台ですね。その反対側には室内洗濯機がございます。そしてこちらの方は浴室ですね。また鏡もございますので、また下の方にも棚もございますので、シャンプーも置いていただきます。はい、廊下部分にはですね、こちらの収納スペースがございます。階段の下を有効活用しておりますので、こちらの方、衣類と一緒にしたくなるものですね、こちらに収納していただけるかと思います。はい、そして1階の方にはダイニングキッチンと、もう1つは洋室がございます。はい、こちらの方は個別のお部屋としてね、お使いいただけるようになります。エアコンの方は1台ですね、その、設置が可能となっております。はい、玄関スペースの方にはですね、こちら広々とした、スペースになっております。シューズボックスも備え付けとなっておりますね。はい、また階段の下の部分にも収納スペースがございますので、収納豊富なお部屋と言っていいかと思います。また玄関入りましたら、こちら吹き抜けとなっておりますので、非常に開放感があっていいところかと思います。それでは2階の方に上がっていきますね。2階に上がりますと、すぐにこちらの方が収納スペースがございます。棚もございますので、使いやすいところですね。2階に上がりましたら、2部屋お部屋がございまして、こちらの方が 6.5 畳ほどの洋室になっております。こちらも個別のお部屋としてお使いいただけます。エアコンの方も設置が可能となっておりますね。はい、こちらの方もしっかりと収納スペースがございます。はい、最後にもう一部屋ですね。もう一部屋の方にはこちらエアコンが1台備え付けとなっておりますので、非常にありがたい設備ですね。そしてバルコニー2階の方にはございます。個別のお部屋としてお使いいただいた場合ですね、こちらの方にお布団などですね、していただけるかと思います。はい、こちらの方にも収納スペースですね。はい、まだまだご紹介させていただきたいんですが、詳しいご内容は弊社ホームページをご覧ください。奈良のおもてなし、奈良心、賃貸の正樹では皆様のお部屋探しを全力でサポートさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。